自分のシーンなんですけど、まずはエドナがリカルドを探して街をこうフラフラしているシーンがものすごく切なくって、自分もものすごく切なくなっちゃって、あのシーンがとっても私の中では印象に残っています。それでリカルドを見つけて自分の後ろから窓が開いて自分がモンスターになっちゃうっていうのがなんかねすごくね悲しくって切なくってものすごく私の中では大好きなシーンですね。好きなセリフ、好きなセリフ、また自分のセリフであれなんですけど、そのエドナの一番最後に死んじゃうところで、あなたに会いたかったのっていうセリフが本当に大好きで、ただそれだけ本当にリカルドに会うために今まで怖い思いしてきたっていうのがあったセリフで、そのセリフが一番大好きでしたね、はい、一言で一言か難しいな。実はですね、私シャドウハーツ第一作から出させていただいておりまして、第一作、第二作、第三作、全部とても胸の大きいお色気お姉さんなんですよ。それでですね、キャラクターの絵を見せていただいた時に、あ、お色気お姉さん来たと思って第一作目の時もマルガリータの他に別のある役を、ある女の子の役をやらせていただいてたんですけれども、今回もですね、またエドナとはまた全然違う役をやらせていただいていて、やっていただいた方もしかしたらお気づきになったかもしれませんけれども、ものすごくキーキャラクターのレディという役をやらせていただいています。そのギャップがものすごくやっぱり大きかったのと、とにかく一番最後のシーンでエドナが死んじゃった時とまた違う雰囲気を作らなきゃいけないっていうのがものすごく大変で、何しろセリフ数がすごく少なかったので、こう全部の映像を見られるわけではないんですよ。だから台本を全部読んでどんな人なんだろうっていうのを、リサーチっていうと変ですけど、お勉強して自分なりにそのレディっていう像を作っていって映像と合わせてみてっていう作業だったので、すごく大変でした。で、一番最後のシーンで私本当に泣いちゃって、収録中に本当に泣いちゃって、もうグズグズになって元のセリフに戻れなくなっちゃったりとかっていうことがあって、まあお待たせしていってしまった他の役者さんにはちょっとご迷惑をかけてしまったんですけども、そんなことがありました。ずっと鼻かみっぱなしで恥ずかしい。エドナはですね、とにかく情熱的なところと品の良さはすごく私の、憧れるところでもあって、情熱的だけどもちゃんと冷静に物事を捉えていて、すごく一途だし美人だしねそれはねものすごく憧れですね。私のそういう風になりたいななんて思ったりもします。そこがエドナの魅力です。もうね、お色気もあるし
あとレディ役をやらせていただいてるんですけど、本当に何だろう、すごく純粋で、純粋がゆえに、なんて言うんだろう、刃物みたいな鋭さがあってっていう、透明感があのレディの魅力だと思うんですよ。もともとは小さな女の子だったわけじゃないですか。でそれがこうキラと交わることによって人間らしさを取り戻していく、まあ結局人間らしさを取り戻したところでエンディングを迎えちゃうわけなんですけど、その切なさというか儚さというか、そこがものすごく私にとっての魅力だし、あのクールな表情がふっと和らいだところがチャームポイントなんじゃないかなと思いますね。登場人物に例えると多分きっとシャナイアかななんて思うんです。私割と結構チャキチャキ動くの好きだし、なんか誰かのために何かしなくちゃってすごく思っちゃうタイプで、そういうところはシャナイアに似てるかななんて思いながら台本を読んで思ってました。本当はねエドナみたいになりたいけどねまあそれはまたいずれそうなれればいいなみたいな願望というところで、シャドウハーツファンの皆様、シャドウハーツもついに3作目となりました。第1作目から引き続き私出させていただいておりますが、ますます3作目もですね、もうとても綺麗な映像ととても素敵なお話で、もう楽しんでいただけること間違いなしだと思っています。私も頑張りました。2役本当に素敵な役2役もやらせていただいて、しかもずっとね、一作目から引き続きやらせていただけて本当に嬉しく思っています。ぜひぜひたくさんやり込んで、エンディング迎えてください。本当にね、もうエンディング綺麗だから、もうお願いだから最後までやってください。お願いします